皆さんこんにちるちる商業ビルレビューサイトちるちる社のひろいです。明智です。本日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、はい、じゃあ今日のテーマはこちらです。はい、投票総数1900件超え、微妙な数。2000件にしとけばよかった。2023年日本実写 BL ランキングですね。イエイ、イエイ。今年の日本の実写 BL、まあ、映画ドラマ含むの中でこう一番良かったやつ教えてくださいっていう風にね、あのアンケートを取りまして、あ、複数回答かで、はい、募集をしたところですね、まあ、こんだけ回答が集まりまして、そうそうそう、ありがたいことにその熱のこもったコメントをたくさんいただいて、すごかった、全部見たんですけど、はい、早速5位からいきましょうか。はい、こちらです。はい、はい、5位は、君には届かないが、はい、139票ということで、はい、イエイ、ね、イエイイエイイエイ。これね、まあ、学生もので、うん、なんだ、片思いモダキュンみたいな感じの、はい、作品でしたけれども、うん、感じで切ない、甘い、あ、また切ない、また甘いっていう感情のね、うん、このジェットコースターが、この作品で胸キュンが止まらなすぎて心臓が持ちませんでした。わかりますね。で、そう、あ、幼なじみ同士のね、うん、甘酸っぱい青春ラブストーリー、嫌いな人いるってちょっとなんかオマージュしてるのかなってか、いるみたいな、うん、そうで、あ、主演のね、あの前田健太郎さんと、あと柏木春さんの、はい、あのペア名2人のなんかセットで SNS で配信してたんですけど、うん、それが春太郎って、かわいい、かわいいですよね、春太郎、かわいいですね、春太郎いいですよね、うん、はい、めちゃくちゃこれは熱量高いですね、うん、そう、なんかこうキュン、なんていうのかな、ふわふわ系じゃないですか、表紙だったりこう、うん、作品全体の雰囲気はそうなんですけど、そうですね、さっきおっしゃってたみたいにこう攻めのなんか、うん、たまにこうにじみ出る嫉妬深さだったり、こうちょっと束縛あるのかなっていう感じがね、うん、若干こうにじみ出てくる感じ、私すっごい好きでした。私あれの執着ビールだと思ってるから執着です、あれは執着ですよ、執着だと思ってるから私は。2つ目こちらということで、うん、高校生 BL、まあ、多いですからね、うん、お腹いっぱいだなと思ってた私の頭を叩いた作品ということで、もどかしい、幼馴染2人の声が甘酸っぱくて、ムズキュンとはこういうことかと教えてくれましたということで、うんうん、ね、もうちょっと話数は少なめな分、うん、そこをギュッとされてたって感じで、うん、はい、というので、あ、原作勢ですね、以前から拝見してて、うん、関係性も好きだったので実写化になると聞いて嬉しかったということ で、うん、で、あ、そう、2人のね、ビジュアルが本当に綺麗でしたよね、うん、ね、ぴったりだった、そう、本当にかわいい、ね、うん、で、そう、もちろん、まあ、一つ一つの感情を演じてくださってて、うんうん、お互いのことを大切に思ってるからこそ、おお、聞けなかったこと、言えなかったこと、うん、っていうので、あ、そう、こう若いなりのね、うん、悩みとか苦しみっていうのがあって、うんうんうん、で、うん、相手の良さや好きを感じられるっていうので、うん、お二人のね、表情管理や演技にすごいということで、わかる、わかります、めちゃくちゃ、うん、と、もうそこがやっぱりテンションが上がっちゃって、うん、私は最高でしたね、うん、アイスを2つにパキって割るところで、はいはい、大きい方を、そう、大きい方を渡してうまく割れなかったからそう、あのシーンとかもそう可愛かった、めちゃくちゃ、うん、そう、こちらです。はい、港庄司コインランドリーということで、みなしょうですね、みなしょうですね、今年はシーズン2が、はい、やってましたので、一応シーズン2にしてましたが、そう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 、はい、ね、あの1期からのやっぱり、うん、あのファンの方が結構固定ファンが多い分、うん、ね、2期も待望って感じでね、うんうんうん、めちゃくちゃ良かったんですけれども、うん、じゃあ早速コメントを振り返っていきますか、うん、ということで、みなしょうは BL というジャンルを意識せずに初めて見たということで、登場人物が愛おしくて、うん、まるっと作品を愛するドラマに出会えた奇跡に感謝しております。うん、あ、そしてあれですね、続編、次は映画化を期待してしまいますっていうのでいや偉い人に届いてほしいな、届いてほしい、本当にね、うん、結構なんかまたシーズン2でグッとファンを増やしたような印象もあるんで、映画化を期待しております。いや、本当にそうですよね。みなしょう、明日週、
あれですね、サブカップリングの方で。わかる、私もね、あの好きなんです、そこのサブカップが。あ、はい、いいですね。うん、なんかこの間、はい、X で見たんですけど、うん、アスシュでしたっけ、なんかトンビかなんかにさらわれそうになってるやつありませんでした、アクスタが。あ、そう、アクスタこうやってやってて、そう、連れてかれそうになってて、あーみたいな、あのありましたね、似たようなやつで、うん、ツンカワがトンビにさらわれるやつあるじゃないですか、うん、あ、そういうあれだって思って見たら、うん、あの見覚えのある顔だったんですよ、うんうんうん、えと思って、うん、まさかの1ジャンルやったみたいな、ま、そう、知ってるジャンルでしたみたいな感じで、うんうん、そういう意味でもアスシュ私は思い出深い思い出深いトンビにさらわれし、そう、さらわれし、確かに、なんかあのサブカプがいたこともそうだし、うん、なんか全体的な雰囲気が良かったですよね、この作品。そう、うん、舞台のこのなんだスローライフな感じもそうだし、うんうん、よいしょ、うん、うんうん、ディナーショー2は主演の草川拓也さんが、うん、演じられていて、で、うん、湊明と同じ夏を過ごしたんだなと思わせてくれた俳優さんでしたということで、うん、シーズン1からは予想もつかない展開に何も手につかないぐらい、あ、みなショーで頭がいっぱいになりかけてということで、うん、心揺さぶられましたが、うん、あ、今ある幸せは当たり前のものではない、文学的ですね、すごい、そう、人生で一番好きなドラマになりました、ね、あ、またこれは熱量が、そこはね、うん、そう、なんか確かあれですよね、ドラマが原作の展開をちょっと超えたみたいなのをちらっと見かけたんですけど、うんうん、それもあってね、こう予想外な展開っていうのもあるのかなと思って、うんうん、ね、いい感じ、年下包容力攻めみたいな、うん、包容力年下攻めだけど、こうなんかなんだ、スパダリではないが執着だがみたいな感じのこの狭間のあの感じが良かったな、うん、やっぱりあれですかね、ちょっと若い子だと大切にしたいけど、そうそうそう、こう自分の欲が出ちゃうみたい なああいう葛藤をね、うんうん、そう見れるっていうのもあって、ちょっと若干執着攻め感が出る、うんね、うん、そこもいいですよね、この2人のこうなんかねっとりしたねっとりそう、2人から漂ってきて、うんうん、すごい良かったな、いいペアだなと思いました、そう、いいですね、うん、ということで、じゃあもう一つねコメントあるので、はい、はい、うん、うん、あ、おっしゃってますね、原作を超えた、え、前作から、うんうん、さらに、うん、シーズン2が作られたということで、うんうん、愛された作品なのが分かるし、うん、あとは、あ、そうだ、原作者の方がね、そう、監修してくださってるっていうので、続編も変わらず、うん、山あり谷ありでまっすぐで可愛くて、うん、うん、親身なのね、あ、恋人編っていうのでは日常が見られましたということで、うんうんうん、あとは草川さんや西垣さんの細部にわたる感情表現、うん、映像美も勝ることながら、うん、みなショーを彩る劇本、うん、すごい、まあ、でも素晴らしく、全てがこの作品の一部として輝いています、うん、すごい、確かにね、うん、みなショー好きな方結構あれなんですかね、なんか表現が文学的ですよね。コメントが皆さんからキュン以上の何かを受け取ってる感じが、受け取ってますね、そうして、哲学なのかもしれない皆さん、ということで、じゃあ次が3位いきますか、はい、3位はこちら、でで、君となら恋をしてみても、はい、あ、242票ということで、ま、200票を超えましたね、グイッと上げてきましたね、ね、ピュア系BL、はい、っていうので、うん、またいいですよね、これもなんか心洗われるイメージだったんですけど、うん、私の推し作品だとあります、そうですね、はい、私が君ない派で、ひろいさんが奈良恋派っていうので、君そう、君君コンビの良さをこの間、ね、うん、ということで、じゃあね、コメントちらっと見よう、はい、こうか、はい、あ、ごめん、かぶっちゃった、かぶっちゃった、はい、失礼します、はい、うん、原作の世界観を大切にしてくれるのが、どこを切り取っても伝わってくる演出、おお、うんうんうん、初めて漫画の実写化で涙しました、確かに、うん、確かに、副本もね結構重いのでね、うんうん、で奈良恋ロスが未だにあるということで、うん、2期が、そう、これはね2期ないとダメなんだよそうめちゃくちゃ短かったから、そう、5話しかない、そうそう、そんなもんだった、うん、そのくらいで
ね、そうね、気があると期待して過ごしていきますけど、うん、あ、2023年ナンバーワン、はい、この方の、うん、おお、確かに、そうね、やっぱ原作の世界観ってのもそうだし、こうなんか原作の言葉とか、うん、このキャラクターとかもすごく、もう全ての関わるスタッフ陣が大切に作ってるなっていうのが確かに伝わってきた作品ではありますね。なんか個人的にはあの、うん、リュウジの演技がすごい自然で、うん、私めちゃくちゃ好きです、うんうんうん、なんか1話かなどっかでなんか最後バイバイって言って別れるシーンがあるんですけど、なんかバイバイの言い方がすごい自然っていうか、あ、本当になんか男子がここで生きてるって感じがして、うん、もうめっちゃキュンってきちゃいました、ね、うん、私はあのアイアイ傘をしてる間のところの2人のじゃれ合いがもうなんか なんだろう、本当に何その現実やんみたいな、わかりますそうそう、これ演技なのかどうなのかみたいな、本当にその辺を歩いてる男子高校生カップルとすれ違ったみたいな、うん、そんな感じがするぐらい自然なシーンだったとなと、うん、確かそう、なんか先月かなその身長差っていうのを述べられてたじゃないですか、そうで、あまねくんはやっぱりそのリュウジくんと比べるとちょっと身長が低めに見えるっていうか、うんうんうん、そうなんかがあってこう勝手にキュートなイメージを持ってたんですよ、はい、うん、でもなんか2話かどっかで、クラスの女の子に連行されるシーンあるじゃないですか、はいはいはい、あそこでそう女子よりもこう頭一つ分以上高いの見て、うん、あ、やっぱり天音くんも男の子なんだっていう、 ね、あそこね、ありますよね、そういう瞬間、そう、比較対象が変わるとこんなに印象変わるんだと思って、うんうん、そこはね、身長のあれをキュンときました。さすが目のつけるところが細かすぎる、細かすぎて伝わらない、そう、そういう感想必要ですよ、大丈夫ですかね、うん、というので、じゃあちょっと私の感想増えちゃったんで、はい、コメント読みますはい、ねらっこいは話数が少ないからこそ心情にフォーカスして丁寧に使われていたように感じたということで、うんうん、映像と世界観が、美しくて優しかった、優しかった、優しかった、すごい優しかった、そう、うん、主演お二人の演技も、素晴らしくて、特にリュウジ君の爽やかなかっこよさにはやられたということで、うん、そうですよね、本当にね、はい、うん、ミミさんがまた感想をおっしゃってくださってるんですけど、あの天音くんのビッチ設定を様にしてくれたのよかったと、はい、これ本当にそう、これをどう実写化する、このなんか実在の男子高校生としてこう、ね、そこに存在させるかっていうのはすごい難しいと思うんですけど、うん、本当になんか、あ、こんな感じなんだなって思いましたし、あとそのリュウジが、まあ、これもミミさんなんですけど、うん、リュウジが一歩間違うとあざとい感じになる、ね、でそのめちゃくちゃいいやつだから、そう、そんなやついねえだろみたいな、あざとすぎるだろみたいになるかねないけど、それをいい感じにあざとくなく落とし込んでくれてありがたかったですということで、本当にそう思う、確かにそうですよね、うん、なんかそうお人よしってなんか言われ、なんかそうドラマの中でも言われてたと思うんですけど、ね、それぐらい結構ね、献身っていうか、あの人に尽くしたいみたいな思いが強くて、そっからの行動なんで ね、あれが積み重なるとやっぱりちょっとあざとく見えがちなのを、そう、ね、そう演技でこう、ね、いかに自然に、こう言いやすぎるから、そう、そう本当に、はい、そうですよね、はい、天音くんのことをすんなり受け入れる、包容力のある、リュウジくんと、リュウジくんが安心できるような言葉をかけることのできる優しい天音くん、ね、お互いの相性が良くて見ている方も心がじわじわと温まるということで、で江ノ島というのも大好きなポイントの一つで、あ、自然だったりね、うん、海がすごく綺麗で、そう世界観にマッチってしていて青春っていうのが感じておりますということで、奈良恋の全部が大好きです、うん、あ、これも素晴らしいです ね、うん、ね、でこれは本当に心が疲れた時に見るとなんか全てなんかなんていうの、うん、真っ白になる心が私はあのよく闇ビールが好きって言ってるんですけど、うん、闇ビールをこう摂取して、うん、真っ黒になった心を、うんうんうん、なんかこれで洗うと漂白剤みたいに一気に落ちるので皆さん楽しんでください、うんうん、2位はこちらです、はい、美しい彼です、はい、来ました。今年は一応あの年の初めにシーズン2と、あと、うん、まあ、4月ぐらいに
あのエターナル劇場版がですね、うんうんうん、ありました。407票でございます、はいはい、これもまた急に票が伸びましたね、はい、いや本当に、まあ、絶対これ入るだろうなと思いましたが、うんうんうん、そうシーズン1はちょっと前にやってて、今年はこの、はい、シーズン2と映画劇場版がやってたので入れましたが、はい、美しいからうつかれです。はい、ちょっと私ねめっちゃ長いやつ持ってきちゃった。いや、はい、このこれぐらいの感情をぶつけてくれた方がありがたい、はい、じゃあ1個目読ませていただきます。美しい彼はクリエイター陣の相乗効果がこんなにも発揮される作品があるのかと驚いた作品です、うんうん、脚本の坪田先生、酒井監督をはじめ、ダブル主演の萩原さんと八木さん、あとら俳優陣をひっくるめて稀に見る相乗効果を体験しました。体感しました、うん、確かにね。あと萩原さんと八木さんの信頼関係と役作りの秀逸さがほとんど聞いたことがない。スタッフが出払ってほぼ2人きりの撮影を可能にしたんだと思います。うん、平が撮った気合は最高傑作だと思います。わかる、撮影の仕方からもうあれなんですね、こだわってるんですね。ね、なんかこういう感想多くて、そのなんだろう、あの、まあ、主演の2人はもちろんなんですけど、うん、他の制作陣、まあ、酒井監督とか、そのまあそうですね、まあBGM もそうですし、もう全部ひっくるめて制作陣の熱量を感じるっていう、そういうコメントが多くて、それは確かにそうだなというふうに思いましたし、うん、確かに原作がね、もともと人気のある作品っていうのもあって、ね、まあ、気合が入ってですね、この期待を超えていこうっていうスタッフ陣のね、うんうんうん、考えね、ありますよ ね、 ね、まあ、あとそうですね、2人きりでの撮影っていうのも、うん、これどのシーンだ、こうセンシティブシーンですかね、このシーンは。かな、そうなんだろう、うん、なんかそのこの作品じゃないないですけど、なんかそういうあのなんだ、濡れ場とかの作品撮影でこう俳優さんにこうストレスを与えないように、まあ、できるだけ人を絞るというか、うん、最低限の人数だけスタッフだけ配置して撮るみたいな、そういう撮り方もあるみたいで、それができるっていうのはやっぱりね、あの これどのシーンのことかちょっと忘れちゃったんだけど、うん、やっぱそのできるだけそのスタッフさんを絞るってことはそれだけ信頼関係があるっていうことだから、うん、いやこの2人のペアもいいですよね、うん、あとあれだ、ヒラが撮った清い、あのエターナルで出てくるやつ、うんうんうん、めっちゃいいやつ、ヒラ目線のね清いが本当にあれですよね、萩原さんが撮ったんですよね確か、あのそうなん、確かすごいそんな感じだった気がする、うん、あお風呂のシーンかこれ、あの出払ったところ、うん、あ確かに、うん、やっぱりあれですよね、あのスタッフの方が多いとどうしてもこう、うんうん、その濡れ場以外の緊張感っていうのが出るかなって思っちゃうんですけど、うんうん、確かにね、それこそね人数絞ってほぼ2人きりだったら ね、うん、ね、2人のそのままのこうすごい、うん、エッチな感じだっていうのなんか言葉選べられないけど、うん、そうあの雰囲気が伝わってきてめちゃくちゃいいと思いますね、うんね、うん、素晴らしい。他のコメントも見ていきたいと思います。はい、はい、長谷優先生の原作が面白いのはもちろん、ドラマ化にあたって原作をよく理解して再構築されていて、リスペクトが感じられる脚本、細かいところまでこだわり抜いたうつかれの世界観を見事に表現している監督、そうこれも脚本監督を絶賛されているコメントと、はい、で平と清井のお互いに向けた気持ちをよく理解されていて、それぞれの視点から描かれている OP と ED、うん、そうね、オープニングエンディングテーマも良かったし、自然豊かなロケ地やキャラクターの設定がよく考えてある衣装、おお、これ本当にもうあの、はい、全スタッフ、ね、繊細で自然体の演技の役者陣など完璧でハマっているのです、うん、特にダブル主演を務めた萩原くんと八木くんの平行カップルは自然体すぎて実在していて、今もどこかで2人暮らししてるんではないかと思うほど、うん、してる、してる、もうしてる、うん、してますよどっかで、ね、あのカメラマンと今をときめく俳優のこのカップがどっかでドキドキしちゃう、うん、もういる前提で話しちゃったけど、あそうそう、ラストのそのエターナのラストの、そうだ、萩原リックっていうクレジットがあったんだ、そう実際に撮ってるわけだから、うんうん、そうだそうだ、そうなんですよ、エンディングロールまで楽しめるって、うん、そうなんですよね、そうエンディングロール見てわーって思いました。映画はエンディングロールまで見ましょう、見ましょう
そうね、途中で立って帰っちゃう方もいると思うんですけど、うん、そうですね、やっぱり見るとね、うん、そうです、あ、この替え、この衣装着てたんだとか、うんうんうん、服の特定もできるので楽しいですよ。ロケ地ここなんだみたいな。ありますあります、撮影協力見ますよね、うん、そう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 ね、これもなんかすごい具体的にあのスタッフ陣を褒めていらっしゃったのでちょっと取り上げさせていただきました、うん、あとは、はい、そうですね、これあの二次元だからこそ BL は燃えるんだという概念のもとに生きていたあのという方がこう変わったみたいな、そういう熱いコメントでしたね。これもその、まあ、全てキャストさんだけじゃなくてスタッフさんも素晴らしいみたいな感想の一つで、うん、あとその平木雄の、まあ、キャラクターについてなんですけど、平木雄の学生時代は清居が平をパシリとして使っていたりしたので、うん、そのままの固定概念で見てしまうとなかなか万人には受けない。そうね、まあ、嫌なやつですもんね普通に。一貫はそうですよね、うん、なんですけど、萩原さんが愛らしいヒラを演じてくださったことによりパシリってだけじゃないその向こう側の立ち位置設定、うん、清居がヒラをそばに置きたい、ヒラも清居のそばにいたいっていうのが垣間見えるように見せてくれたことがこの実写作品の肝になっていると思いますということで、うん、うん、いやこの考察素晴らしい。そうですよね、まあ、実写にするとなんかきつすぎることとかってありますよね、こういうあのまあ、シンプルに嫌なやつだから、うん、そう、でもこの2人がこうちゃんと解釈して演じてくださったことによってこう2人の思いっていうのがちゃんと出てるっていうことで、うん、そうなんですよね。いや、わかるわかる、言ってほしいこと全部言ってくれ、うん、コメントで言って全部言ってくれた、ね、そう、あとは、はい、あとなんかこれはまあ、映画ならではとかそのシーズン2ならではみたいなところが良かったっていう感想ですけど、うん、シーズン1で見られなかった2人のラブラブシーンや清居の乙女な一面が見れて何度もキュンキュン刺されて、そうですね、シーズン1だとめっちゃツンツンだったけど、うん、こう 2から出れてきましたよね、やっぱ確かになんかちょっと絶対リード感っていうかね、クール感ありましたけどね、うん、ね、映画ではヒラが成長し前に進もうと葛藤する姿が見れて涙なしで見られません、うん、ということで、そうですよね、映画では映画でこのヒラにフォーカスが当たってまた、うん、成長する姿が見られたりしたし、うん、あとはあとこれなんか細かい小ネタの感想ですけど、普通のシーンなのにヒラの部屋では後ろの小さい引き出しが少し開いていてティッシュがベッドから引っ張った形になってる本当それ気づかんかったな、それだけで、あ、昨日もいたしたんだなと想像させる、もう平の部屋ではティッシュチェックしてしまうすごい細かいところまで、やっ何度も何度も見てる人もいらっしゃるんだよね、じゃないと気づかないですもんね、うんうん、シーズン1からの伏線がシーズン2にあり、その伏線がさらに映画にあると、はい、全部を何回見直しても新しい発見をしてしまう、いやもう美しい彼を語ろうとしたら2、3日かかりますけど、いいですか、いいですよいいですよ、ここに招きたい招きたいですね、うん、うん、あ、シーズン2のミミさんのコメント、洗濯物の中で寝る清居を見てオメガバースだけってなった思い出巣作りみたいなね、確かに確かに、うん、いや、うん、ね、信頼してる人の匂いだと安心するみたいな、安心しちゃうんだな、思いますよ ね、シーズン2でなんかさらに出れた清居とまた伏線とっていう形で、そう、ね、全部通して何度も見たい作品ですよね、わかるわかる、ね、はい、皆さん1位は想像できますかね、はい、どうでしょうか、どうでしょうか、まあ、一つ出てないのがあると思うんで、ね、気づいちゃうと思うんですけど、はい、1位はこちらです、はいはい、体感予報1206票っていう驚異的な桁が違うっていう話がもう本当に熱量の高いファンがいっぱいいらっしゃって、うんうん、もうコメントもめちゃめちゃ長かったし、そう、ね、うん、選定、そう、うん、どれを取ろうかっていうね、そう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 、悩んじゃうレベル、そのクソ長コメントをたくさんあったので、ちょっといくつか選んでちょっと長いのを読ませていただきたいと思うんですけれども、はい、うん、映像、脚本、キャストなどチーム体感予報が全て素晴らしかった、うんうん、そうですね、これもなんか割とその全てのスタッフさんが熱量がすごかったっていう感想が多かったですね、
また先生の原作の先生がドラマの一番のファンで一緒に実況してくれて同じ感想なのが面白かった。確かに、うんうんうん、そうで、また主演の方も自発的にインスタライブですね、うん、してくださって TVer に1位にしたいなどの方向性を見出してくれてファンの一致団結見られてよかった。そうだ、こういう感想も多かったんですよ。なんかその何ですかね、その先生が感想を 毎回ツイートしてくださったとか、うん、そのスペースやってくださったとか、あと、俳優の方々のねインスタライブめちゃめちゃ毎週やってたし、うん、そういうので多分どんどんファンが増えてって、で多分そのファンがこの作品を押し上げたいという力がかなり多い作品だったなっていうところで、うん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 、そうですね、その TVer のランキングとかもそうだったし、うん、そういう意味でね、そうファンの力がすごい作品だなっていうのは感じたし、そういう感想多かったですね、うん、確かに、うん、なんかみんなで盛り上げる感じっていう、ね、そうそうそうお祭り感覚みたいな感じで、うん、ね、なんか1話からすでにね盛り上がってる感じはしましたけど、うんうんうん、なんかずっと勢いが衰えなかったんです。むしろ右肩上がりだった、ね、右肩上がりになって、ね、すごかったですね。いつの間にかなんか中国進出してるぜみたいな、ああそうだ出た、あの中国雑誌、そうそうそうね、そうなんかすごいそのファンダムの一体感、うんうん、そう作品のファンダムというのがすごく見えた作品だなと思いました。確かに、うん、あとはそうですね、はい、これよりも多かったですね、そのビジュアルがマジで二次元みたいな感想も多くて、そう二次元に匹敵するビジュアルの方たちです、本当に感激しました。骨格や流線美、並んだ時の絵のなり方、そしてもう一つ大事な要素のお似合い、そうお似合いなんです、というお似合いなんですよ、ですよね本当にそうなんですよ、はい、セガドヤの2人が、そんなお二人が、お似合いってだけじゃなくて恋愛してくれるんですよね、どうにかなりそうですということで、はい、で演技セリフなども体当たりというにはあまりにナチュラル、リアルに愛を感じられて感情が揺さばれる演技力には参りました、うんうん、でドラマには原作にないオリジナル要素、そうですね、これもポイントですね、うん、を入れられたりしますが、大抵はやめといたらいいのにっていう感想なんですが、体感予報の場合はこう、より原作やキャラを高めている、そうオリジナル要素が成功しているというね、そういう感想も結構ありましたね、うんうん、あとさっきと同じように制作者の思いがガンガン伝わってくるドラマでした、でこれあまり感じたことがない熱量でした。意気込みや原作やキャラへの愛が全体に充満し、視聴者にもそれが分かりましたし、見る人をちゃんと意識されているのも好感度高いドラマです。うん、そうね、結構詰まってますね、うんうん、この要素がいろいろと、特にあれですかね、そうそう、オリジナル要素は何回か語っちゃいましたけど、うんうんうん、横浜の、ね、そうそうそう、中華街の中華街デートあれですかね、あれはめちゃくちゃ良かったですよね、うん、なんか2人の素の感じっていうか、うんうんうん、あ、なんか家を出るとこういう感じで2人ってイチャイチャしてるんだっていうのが分かって、うんうん、あれはマジで本当に何度も語りたいレベルで好きです、うん、ねえ、そうだね、ビジュアルの感想他にも多分あったんですけど、そうですね、あ、これか、そうそう、大会のビジュアルを原作に寄せすぎず、でもそれでも雰囲気とキャラクター性はしっかりと性が多様でいて、うん、はい、お話の構成も原作に沿った部分とドラマオリジナル部分と、これもそうですね、はい、でキャストの2人のインライ TikTok もいい雰囲気でドラマが楽しみになる要因もなってました、はい、やっぱね、その発信な中の人とか、制作陣の発信ってこう作品が拡大するのに大事なのかなと思いますし、うんうん、あとなんかこのビジュアルに関してはなんか前も言ったかと思うんですけど、そのね、制作陣の方々がこう元の、瀬ヶ崎さんって金髪なんですよね、原作だと、うん、でもそれだとなんか朝のなんだ真面目っぽいキャスターのお天気キャスターさんのキャラクターに合わないかなってことで、黒髪の方に寄せたという、ね、原作化するにあたってというこだわりがあったりとかして、良、ね、かったですね、こうよりリアルに瀬ヶ崎さんを感じられる、うん、そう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 、ビジュアルめちゃくちゃ良かったです、うん、やっぱそういうの大事よな、大事、そう、でもちゃんと髪色が違ったとしてもちゃんと瀬ヶ崎さんだったし、そう、あの、うん、俺様系というか、そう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 、イケイケな感じ、ね、ね、うん、そう、顔のシャープさとかもね、そうだったし、いやこういうの大事だな、大事、うん、あとはめちゃめちゃ長いの選ばれちゃった、また、そうね、なんかこの方はそのお二人の主演のお二人の声についておっしゃってて、樋口さんのこの圧と艶を含んだ低い声は瀬ヶ崎の暴君さと色気を余すところなく表現していましたし、うん、
あと、まあ、マシコさんの方は声だけで感情の繊細な動きがひしひしと伝わってくる。あと、まあ、モノローグが多いわけですよね、ダイオちゃんの、うん、なので、まあ、その本作の成功の鍵を握ってたマシコさんのこの声がっていうふうにおっしゃってますね。あとはそのキスシーンが本当に美しいところも大好きですってことで、主演の2人の顔の角度など見せ方について徹底的に一つ一つこだわりながら常に撮影されたというキスシーン、うん、で益子さんが一つとして同じキスシーンはなかったというぐらい場面ごとに違うキスをされているのがとても印象的でした、うん、そうただチュースすればいいもんじゃないんだよな。そうなんですよね唇を合わせるのがキスっていうわけじゃないんですよね。 そこに思いがあるんだよっていうね。そう、あでこの方のお気に入りは7話の大雨の屋上でずぶ濡れになりながらのキスが本当に大好きです本当あれ雨降りすぎだろうみたいな感じで、びっちゃびちゃでしたよね。ところそうそうそうね、うん、いや本当に確かに、まあ、なんかキスシーンもそうだし、エッチシーンもかなり、うん、その体作りからこうこだわっていらっしゃって、そう、うんね、バキバキでね、バキバキでしたよね本当に、ね、鍛え上げられた筋肉、そうですよね。やっぱその辺もそのね本気度とかもきっと人気の理由なんだろうなと思いますね、はい、うん、ね、それでこうライトとかもちょっと暗めにされてて、うん、その分なんかこうしっとりした肌が映える写し方とかもめちゃくちゃ好きでした私、うんうんうん、そうね、いや声ね確かにね、いや声ね、樋口さんの声良かったね確かに、めちゃくちゃ良かった、うん、たまにウィスパーボイスになって、あそうだそう吐息多めでしたね、そうめちゃめちゃ怖い、うん、あとそう、あのこの作品感想がめちゃめちゃあの海外のコメントが多かったんですよ、うんうん、英語とかその、まあ、中国語とか多くて、うん、でこの方台湾のファンの方で、そう TV シリーズ の主要、まあ、メイン俳優の方は原作と非常に一致しておりハンサムでキュートです、原作のプロットには多くの紆余曲折があり注目を集めてます、で私は台湾のファンでこの作品がとても大好きです、作者の作品に感謝しますということで、はい、そうすごい日本語めちゃくちゃ上手ですね。そうですね、ありがてえ、ありがとうございます、すごい、うん、そうこれは多分、まあ、こう票をたくさん入れてくださっている方もあの海外の方からとかからも票が入ってるんだろうなっていうような印象でした。そうコメントがね、そういろんな言語で来ておりましたので、すごい日本だけじゃなくて、そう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 、ね、広いところに、うん、そうですね、めっちゃ大きいですね、うん、ということで、それか海外人気もやっぱ高かった作品ということで、はい、まあ、第1位は体感予報ということになりました、うん、今回は、はい、それだけね、だって今年は本当に実写 BL が作品数も多くて、はい、うんうん、しかも質もいいものが多かったから、そうですね、かなりね、うん、これはなんかコメントでもなんか2つに絞りきれないとか、もっとなんか選択させてくれっていう、うん、感想めちゃくちゃいただいていたんですけど、 それぐらいねどの作品も本当に良かったので、うん、良かったですね、でこの中でもし見てない作品とかあったらぜひぜひ見てください、ね、うん、はい、あの明智さんがこう作ってくださった、作りました、はい、今年の一覧なんですけれども、えめっちゃ多くないですか、めちゃめちゃ多いな、自分で作ったのもあるんですけど、うん、何作あるの、ね、20作ぐらいありそう、実写ビール大豊作時代ですね、もう来年はどうなることやらって感じですね、はい、というわけで、はい、今回はなんだっけ2023年の実写ランキングをやっていきました、はい、いかがでしたでしょうか、はい、ね、あの日本ってくくらなかったらもっといろんな作品もあると思うんでね、うんうん、ぜひぜひ、何でしたっけ、シチリア様とかもありますよね、そうなんですよ、あったし、たくさん今年はあった作品でしたね、あ作品があった年ですね、です、はい、せーの、バイチルー、ありがとうございました、あ、良いお年を、ありがとうございます。